社長、こんにちは。お久しぶりですね。私はソクナンです。私の顔を覚えていますか？社長とご家族はお元気ですか？私と家族はとても元気です。そして、ジャンヘイさんとガイクダイさんも元気にしています。私たちは今まで朝から学校で4ヶ月半くらい日本語を勉強しています。日本語はとても難しいですね。でも大丈夫です。頑張ります。毎日日本語も運動も両方頑張っています。今日は朝から学校の社長は私の家へ訪問しに来ました。私の家は神奈川県にあります。プノンペン市との隣です。朝から学校から約10キロメートルくらいです。車でだいたい20分間ぐらいかかります。とても近いです。私の家は綺麗な花があります。そして人の犬を2匹育てています。社長すいませんが、今から私の家族を紹介したいと思います。こちらは父で、名前はパイリで、年齢は59歳です。仕事は警察です。こちらは母です。名前はドンソキプです。年齢は49歳です。仕事は飲み物の販売です。社長すいませんが、今日私の頂戴は仕事が忙しいですから一緒に参加できません。私は早く日本へ行きたいです。早く社長と先輩方の仕事を手伝いたいです。できれば日本で社長と先輩方と5年間ぐらい一緒に働きたいです。私はたくさん稼ぎたいですから、たくさんの産業がいただきたいです。仕事をするときは一生懸命に頑張ります。社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにすみません。社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。バイバイ。社長、こんにちは。私はソクナンです。私はジャンヘイです。私はペクネです。早早く日本へ行きたいです。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。